どうもこんにちは。地図アプリを作るの続きを決めていこうと思います。今日はですね、実際にダウンロードしてきたデータを回答していくような作業を自動化するのをやっていこうと思います。で、前回言ったんですが、この2つのファイル、 ZIP ファイルをダウンロードできます。ここからね、これとこれというイメージですね。関東の河川版のこれとこれがそれぞれ、はい、これとこれになってて、でこの、RT の方は Excel が入ってるんで、単純に ZIP 回答すれば OK って感じなんですけど、1ファイルしかないしね。 RG の方は回答するとこれないんだ、これがなくて、はい、こんな感じで LZH ファイルがわっとあって、こいつを一個一個回答していかなきゃいけないというのがあるので、これをねバッと全部一気に回答するっていう処理を作りたいと思います。で、作った後にこの一個一個の中身を見ていって、MG 地区っていうファイルがあるかどうかっていうチェックまでしたいなと思います。それが一応今日のゴールということでやっていこうと思います。ということで、まずこのファイルをいい位置に動かしておきたいと思います。パブリックのスクレープではな、まあいいか。シェア、まあいいか。デコンプレスのサンプルとして作っておこうという腹ですね。はい。で、これとこれを持ってきて、ちょっと待って。一応こっちに置いとかないと怖いから。はい。2つ置いておきます。よし。じゃあこれで作業していきましょう。あ、で、出た出た。LZH ファイルは普通にやると回答できないので、これかな、はい、LHA コマンドを使うための手順っていうのがあって、まあこの JLHAU っていったやつをインストールしてあります。はい、こんだけですね。で、これは今この環境 Docker で動かしてるんで、Docker のコンポーズに書いておかないと忘れちゃうので、覚えてるうちにやってしまいたいと思います。で、コンポーズファイルがどこにあったっけ？あれ？ OSM の。あれ？コンポーズファイルなかったっけ？直接実行してないよね。コンテナで入ってっから。パブリックのどこに、あれ？コンポーズファイルどこだ？あ、これか。あったあったあった。はい、これ。見えなかった。あー、そうか。で、直接ね、ノード16ブルズアイでやっちゃってるので、これを新しいファイル作って、Docker ファイルとして、from にさっきの入れて、run で、apt update やって、apt install で、これをやってねと。まあ、簡単な感じで、はい。こんだけですね、やっておこうと思います。で、 from がこれになるんで、これで、そうするとイメージじゃなくて build.になりますと。はい、まあこんな感じで、あと他にね、直接アップトとかで入れるべきやつが出てきたら、ここに追加していくということでやっていこうと思います。あまりね、開発環境として作るだけなんで、そんなに厳密にはやらないです。で、今日は再立ち上げもしないので、まあ、これで入ってるという前提ができるというだけですね。はい。で、これは LHA ってコマンドが使えるんで、これをやりますと。で、これどうやって使うのかっつうのをちょっと見ていかなきゃいけないんですけど、まずは ZIP 回答しなきゃいけないんで、まあ、それをサクッとね、作ってみたいと思います。で、ZIP 回答については、npm の zip 回答みたいな探せば npm モジュールで zip の回答ができる unzip promise とかね、こういうのあるんで、こういうの使うとノードのスクリプトで圧縮回答できたりするんですけど、まああんまりこれでやって、なんか一部のファイルを見てこれだけ回答するみたいなことしないんで、直接エグゼックコマンドで実行するっていう表ずでいこうと思います。ここはまあよしあしというか、好き好きというか、やりたいことに応じてやればいいと思います。
まあサンプルとしておくか。ちょっと適当に JS ファイルでやるのが辛いんだけど、はい、やっていこうと思います。でまずはインポートじゃなくてこのコンストいらないか。OS エグゼックじゃなくてなんだっけ、エグゼックシステムだっけ、 OS システムっていうので確か実行ができたはずなんだけど、どうやんだっけか。 Node.js 外部コマンド実行、チャイルドプロセスか、思い出した。はい、チャイルドプロセスっていうのを持ってきて、まあ、エグゼックコマンドをもらえばいいね。はい、毎回忘れるな。はい、でこれはコンストですね。はい、でエグゼックに、コマンド引数、コマンドを単純に渡してあげればいいので、こんな感じで、はい、これをやりますと。でまず zip コマンドで回答をかけたいんだけど、 zip コマンドってどうやって使うのか。 zip、 unzip か、 unzip コマンドはどう使うんですかっつうと、unzip に後ろにただ単純に渡せばなんとかなるかな。 unzip、 ここにファイル入れちゃっていいか。RT の方ですね。はい、こっちのファイルを渡すと。コンストファイル、ターゲットのファイルは一応ここにしておきますか。はい、で、unzip をしますよと。はい、これでいいでしょう。とととととと。ほいと。はい、まずはこんなでやってみます。はい。で、CD で1個上に行き、デコンプレスで、ノードのサンプル JS を動かすと、はい、RT38 なんちゃらっていうのができましたと。あれ？これしかできんぞ。ちょっと待って。あれ？unzip コマンド、どうやんのよ。unzip コマンドはどうするんですかと。ちょっと古いな。unzip コマンドは、ファイルの上書き、確認なしに上書きするは欲しい。あ、D か。指定したディレクトリに展開する。unzip、これで全てのファイルが取り出せるはずなんだけど、あれなんでだ、スクレープのデコンプレスのこれ中身ないじゃん。あ、 RT か RG か、あれどっちだっけ、ちょっと待って。どっちでも、どっちでも何かしら出てくれるはずだったんだけど、何も出ないというよくわからんことになってるな。じゃあちょっと一旦 RG でやってみますか。はい、ドン。で、あ、出た出た出た。なんだこれ。ちょっとまあいいか。とりあえずよしとしよう。はい、まあこれで RG83 なんちゃらっていうのが回答されて、こんなことになるので、この中を見てって、すべてのファイル、.lzh のファイルは全部また回答するということをやってあげればいいので、それを作りましょう。はい、まず回答しますと。で、ファイルの、なんだっけ。どうしようかな。ファイル名を取りたいんで、コンストの、パスだっけ。パスをリクワイヤーで取る。で、パスのベースネームじゃなくて、あれベースネームだっけ、エクトネーム、ベースネーム、
あ、取れないんだっけか。パス、ちょっといらないか。あの、エクステンション、ZIP だけ取りたかったんですけど、ファイル、スプリットで、待って、ドットでスプリットして0番目でいいか。はい、で、コンスト、ディアネームというのがこれで取れますと。で、コンスト fs はいるね。ファイルシステムが欲しいんで、リクワイヤーで fs をインポートして、はい。で、fs のリードディアシンクで、ディアネームを読むと。はい。そうしてあげると、ディアネームが読めて、これをマップして、ファイルが取れます。で、一旦コンソールログで、ファイルを出してねってことにする。で、unzipは、このままだと上書きをしてくんなくてなんか怒られそうなんで、unzip-o を入れて、必ず上書きするっていうふうにしておきます。はい。で、サンプルを動かすと、はい、出た。回答した後にファイルがドサッと出ます。で、lzh ファイルしかないですけど、まあ、こいつらを回答していきましょう。はい。そしたら、マップじゃなくて、これは for1でいいか。まあいいか。for1にしてやりましょう。で、ファイルですと。で、コンスト、ターゲットが、パスジョインのディアネームとファイルがターゲットになりますと。で、エグゼックで実行をかけますと。で、実行が LHA コマンドです。LHA ね。はい。で、LHA コマンドはさっき開いてたんだけど、これか。はい。圧縮じゃなくて、回答するときは X 入れて、その後ろに LZH ファイルをやればいいと。なので、X 入れて、ターゲットなんだけど、そうか。これできっかな。なんか後ろにあったな、多分。エグゼックするときにいいのかな。CD で、一旦ここに移ってからやってねってことができるんだったら、これでいいんだけど、そうしないとファイルが変なところにできちゃう可能性が。まあ一応やってみるか。LHA の X でターゲットをやるだけ。はい。で、1個だけやりたいんで、ここで、どうしようかな。エクジットをすればいいか。はい。とりあえずエクジットして、1個しかやらないってことにします。はい。で、これでどうなるか。サンプルやると、パスジョインで怒られちゃった。パスイズノットデファインド。パス入れてねえや。はい。これでジョインできますね。はい、OK。で、これでやると、はい、こいつを回答したはずなんで、見てみると、やっぱりここにできちゃうんで、この中にできてほしいんで、これはちょっと良くない。これはちょっと良くないんで、CD で、ディアネームに行った後にできんのかこれ。LHA でファイルを単純に回答してねというふうに指示を出してあげればおそらく大丈夫なんで、こうしましょうと。はい。で、これいらないんで、こいつを消しておきます。中身ちゃんとできてますね。お、地区あるね、あるね。よしよしよし。デリートをしておく。はい。で、これで実行をかけると、これ1ファイル回答されました。この中にありますと。OK。よしよし。OK。そしたら全部やりますよと。はい。で、回答しました。コンストの、ディレクトリーが、パスジョインの、
あ、待って待って、これで全部できるはずなんで一回やってみるか。あ、これ2回目以降やると大変なことになるね。これが入っちゃってる。あれ遅いね。そして結構時間かかるかな。はい、ドカドカとできてはいますね。はい、一応後ろがドット LZH だったらっていうのを入れといた方が良さそうなんで、ここでフィルターでファイルを入れてもう一回回すと、でファイル endswith が LZH なものだけということにします。リターンする必要すらないから、はい、これでいいかな。はい、とこれで LZH だけに絞られるんで大丈夫かな。はい、おっと終わった。むっちゃ長いね。はい、これで全ファイル回答されたという形になったかな。うん、あ、なってますね。 OKOK、 はい、 OK です。そしたらですね、ここで、あるかどうか、foreach、ここで、リード fs のリードディアシンクをやって、ここで築 mg 築っていうファイルがあるかどうかをそれぞれのフォルダについて、まあついでなんで調べるということですね。シェイプがあればまあいいでしょう。はい、3ファイルのうち1個しかないとかはないと思うんで、一応これがあるかどうかを調べたいと。で、調べる場所というのが、どこだ、コンストディアが、これが、パスジョインのディアネームと、ファイルなんだか、ファイルのスプリットをして、あ、違う。違うわ。名前が違くなってるね。違くなってるし、なんかこれ1992とかあるんだけど、これなんだ？古いってことかな？あ、そうじゃないか。あ、いや。これってそうだよね、多分ね。2000年に調べたよってことじゃないのこれ。まあいいか。まあいいや。ちょっと、後で中身を 見たときに、省くか省かないか的なことをやればいいだけなんで、それはいいや。どうしよう。あれ何しようとした？あ、だから、ここでやると結構大変なことになるんで、ここで、LZH の回答をします。で、FS のリードディアシンクをもう一回やる。で、もう一回ディアネームでやると、LZH ファイルとディレクトリがあるんで、フィルターでこれじゃないものというか、OS、あ、FS、スタッとシンクして、パス、いいか、マップでファイルもらったらパスジョインをしちゃう。ここででディアネームにファイルをしたものっていうのをもらえば、これがディアネーム付きのファイルにパスになるから、これを単純にファイルパスでスタットシンクしてあげればよくて、で、これが is directory だったらっていう風にしてあげれば、ディレクトリだけが渡ってくる。で、マップをするか。これで、
ファイルパスをもらって、ここでリードディアシンクをもう一回やる。fs リードディアシンクをして、ファイルパスを読み込みますと。そうすると、各フォルダの中のファイルが一覧で取れるんで、その中に mg チクシェイプっていうのがあるかどうかというのをチェックしていくというような形ですね。リードディアシンク自体は、ストリングの配列を返すんで、ファインドで、ファインド F で、F、はい、mg チクシェイプのものっていうのがありますかというのをすると、ストリングか、よいしょ、これでいいかな。マップをしてというか、フィルターすればいいのか。はい。で、フィルターして、リードディアシンクして mg チクシェイプがないものがあれば、リードディアシンクしてファインドして mg チクシェイプがないってやつが、だけようにすると。で、コンストで、not found にこれがなるから、はい、コンソールログで、not found をここで出しておくと。で、これが空になれば大成功ということですね。想定が合ってたというだけなんだけど。はい。で、回答がかかって、回答かかってるんだけど、ここで出してるから、で、コンプレス。はい。ちょっと出しただけ。ああ、出た出た。空になったんで、全部に、あるということが分かりました。やったぜ。OK。そしたら、このファイル、mg チクシェイプを次回ね、まあ、これとガッチャンコするだけなんだけど、でかい。よいしょ。このシェイプの方で作っていたスクリプトでパースができるんで、このロードシェイプですね。ロードシェイプでシェイプファイルを読むと、JSON が返ってくるんで、それをジオ JSON にバッと書き直すというか、変換したものを吐き出すということをしてあげるということで、一応この ZIP ファイル、このシェイプファイル自体をもう読むことはないというところまでいけると思うので、まあ、そこまでね、やって、Excel とガッチャンコするみたいなところを、次ね、やっていこうと思います。ということで、今回は以上。次回お楽しみに、チャンネル登録、高評価お願いします。では。